いいじゃないですか。片付けがやる。これ私は余計なお世話カバー呼んでるんですけど、理想の働き方を考える。だから片付けをすると仕事にとっていいことがあるかと言ったら、いいこともある。楽しいですよ、片付け。こんにちは、こんまりこと近藤まりえです。片付け、コンサルタントという仕事をしていて、片付けが苦手だなっていう方に対して二度とリバウンドしないお片付けをお伝えしています。こんまりメソッドという片付け法をお伝えしていて、これをやれば二度と散らからない片付け法が身につけます。そしたら今回ちょっと3人いまして、はい、まず1人目、はい、これはデジタルの編集長の机です。あ、いいじゃないですか。雑誌の編集者さんっていう感じですね。そりゃたまりますよね。で気になったのは、この辺とか、蓋の開いたままのペンだったり。でも、ただ机の上の散らかり具合を見る限りは、そんなに片付けがすごく苦手だっていう感覚はしないです。思いを聞いたんですけど、ぜひぜひ。やばいと思っているけど、どこに置いたらいいかわからないものが多くて、とりあえず置いたらこうなってしまう。で、物を入れる箱も作ってはいる、その箱も溢れてきちゃっているっていう状況。この方の場合は、基本的にまだ本当に片付けをしていないだけだなっていう感覚がしていて、片付けしたらすごく綺麗になるはず。2人目、まだ26歳の女性。いいじゃないですか、片付けがやる。謎の醤油が置いてあったりとか、醤油、あとはなんかペン立てに割り箸が入っていたり、いろんな場所にワイルドな感じの収納が。この人の思いも汚いなと思いつつ、物心ついた時からの習性なので、もうあまり何も思わない。使いづらくなったら 2,3 ヶ月に一度は片付けしようとする、もしくは人に怒られて片付けることが多い、大事な時に全然見つけられなくて困る。困ってるじゃないですか、岡本さん。岡本さん困ってるよ。もはや汚すぎてネタになっててちょっといいかなぐらいに思ってきちゃったぐらいの貫禄ついてきましたね。ここを見ると上にこうシルバニアファミリーとか飾ってあるので、やっぱりそのデスクを可愛くしたい、心地よくしたいっていう思いはお持ちなので、そこにフォーカスして片付けるといい気がします。3人目は、外は綺麗です。あ、素敵。外は綺麗なんですけれども、中に物がたまりがちなタイプで、表面のものはここまですっきりできているのであれば、片付けの手間がやっぱりもちろん手間的には一番簡単に片付けられるタイプですね。でも引き出しの中もちゃんとパッと見た時に一応何が入っているのかというのは見えるような状態になっているので、片付け基礎力があります。ちなみに柴崎の机でした。柴崎さんすごいじゃないですか。素晴らしい。領収書。そういうタイプです。じゃあ書類の片付けが苦手なタイプ。まずはこうプチプチとかあるじゃないですか。これはもうプチプチは全部外しちゃうっていうのを決めちゃうといいです。これ私は余計なお世話カバー呼んでるんですけど、なくてもいいものとかカバーみたいなものをとにかく出した状態で中に入れるっていうのを決めるだけで、その扱いが変わってくるんですね。どうしてもこうビニール袋に入れた状態のままとかパッケージに入れた状態のままだと片付けが止まっちゃうんです。それを物として扱いきれないから。だけどちょっと一個一個のものを出してあげて、こうなんか物が呼吸できるような状態を作ってあげると、もっと綺麗に並べようっていう風に頑張らなくても思えるようになってくるので、おすすめはまずはこのプチプチのを配慮することから、それだけでもできるようになってきます。ここでこんまり流職場の片付けのポイントをお伝えします。理想の働き方を考えるというですね、はい、この机で私はどういう働き方をしたいんだろうっていうのをイメージしてみます。
出社してどういう風な状態のデスクでパソコンのスイッチを入れるのか、仕事の合間はどういう風な自分でいたいのか、そして休憩中はこういう風にちょっとリラックスをして、会社から出るときはどういう風な状態で出ていきたいのかっていうイメージをまずしてみる。その上で片付けの具体的なステップとしては、はじめお洋服、本、書類、小物、思い出品だったんですが、お洋服を抜いて初めに本、そして書類、小物、思い出品、この順番でやっていくことが大切で、なので、本とか書類系ですよね、そこからまずやっていくっていう風にしていくんです。これもカテゴリー別でやっていくのが大切で、今その職場の自分の空間の中から本は全部一回集めてみる、書類も一回集めて積み上げてみるっていう風にしてカテゴリー別にやっていきます。驚くほどいらないものばっかりですよね。カテゴリー別にやっていくとそれが見えてくるし、あとはその小物類の中でもカテゴリー分けをしていくと、初めは文房具ですよね。引き出しの中に入っているものもあれば、ペン立てに入っているものもあるんですが、それも一回全部ザザザーって出してみて、冷静にね、本当に自分がときめくものを一個一個手に取って選んでいくというふうにカテゴリー別にいっぺんにやることで、いかに自分がいらないものを持ってたのかっていうことに気づくことができるし、本当にいるものって何なんだろうっていうのに向き合えるようになってきます。このそれぞれ3人の柴崎さんだったら、それこそ一回放送を撮ってみるとか、どういうふうに最初ステップ時間かかると思うんですけど、意外と机の中をごまかさないっていうのがすごく大切で、散らかっているとどうしてもその表面をきれいにすること、見える部分をきれいにすることというのにフォーカスしがちなんですけど、片付けるときって引き出しの中のものを全部必ず出して、そこの中からやっていくっていうのがすごく大切で、自分が普段使うもの、文房具とか、あとは自分がプライベートで使っているハンドクリームとかあるじゃないですか。そういうところの収納のクオリティを上げていくっていうのがすごく大切で、仕事も大切なんですが、まずはこの場で心地よく仕事をする自分が大切、自分がときめくための空間を作るのが大切なので、そこにフォーカスして片付けるといいなっていうふうに思います。岡本さんの場合はとはいえ、いらないものとか物の総量も多い香りがプンプンしているので、基本のときめくものを選ぶっていうのを着実にやっていくことですね。やったら絶対選べるんですよ。すごいスピードで片付けられると思うんですよ。なんかもう一人くらいサポートしてくれたりとか人がいると、言葉ではなくて作業を助けてくれる人で、一人でやってるとそれはそれで大変なので、書類だけ集めてもらったりとか、とにかく引き出しの中のものをザーッと出して並べてくれたりみたいのをみんなで一緒にやったりすると、よりハッピーにできます。片付けを楽しくやるっていうのを追求して片付けをしていくと、バチッとハマって片付けられる感じです。柴崎さん、デスクの中もすごくいい感じに片付いているので、全てのものを立てて収納するというのを初めから今やってらっしゃるんですけど、これを極めちゃってください。はい、とにかく立てるっていう風にして、開けた時にどこに何があるのかっていうのが分かるような状態にしておくだけで、片付けのキープってすごくしやすくなっているので、柴崎さん絶対できます。わかります。ちょっと帰って片付けてください。いやー、皆さんいい散歩ありがとうございます。楽しいですよ、片付けで。その上でね、収納する時のポイントをお伝えしておくと、残したもの、ときめくものの定位置を一つ残らず決めていくっていうのがすごく大切で、例えば引き出しの中でも、ここはもう名刺を入れる場所で、ここはペンを入れる場所っていう風に曖昧なものを残さないで、ここに例えばクリップを入れて、ここに付箋を入れてっていう風に、それぞれの定位置を明確に決めることによって、元に戻せばいいだけの状態を作っていきます。もちろん時々は忙しかったりして完璧に片付けられない時があったとしても、気づいた時には片付けられるという状態を一回作っておくだけで心が穏やかになってくるからです。ビビ私が意識していたのは、とにかく机の
には何も置かないのを基本にしてたんですね。その前提をまず作ってしまっていて、机のお腹の引き出しってあるじゃないですか、一番浅い。そこに今日使う書類は全部入れてしまって、で、一日の終わりには全部のものを定位置にしまってまっさらな状態で会社を出る。で、朝出勤したら付近で机を拭くっていうのを日課にしていて、ただの趣味なんですけど、例えば電話とかをキュッキュッと磨きながら、いい契約をいつも連れてきてくれてありがとうとか言って気を込めながらこう拭いて気合を入れるっていうのを毎日の習慣にしていたので、やっぱりその習慣がついているとどうしてもこう綺麗をキープするモチベーションが上がってくるので、それをやってました。仕事ができる人が整理が上手だとは限らないんですよ。実は私がいろんな机の寝方の机を見てきて思うのは、そこが必ずしもイコールってわけじゃないんだなっていうのは思っていて、ただ一つ言えるのは、デスクの片付けをするようになっていくと、その自分にとってときめくものは何なんだろうと、ときめく働き方ってどんなものなんだろうとかを考える思考の癖はだんだんついてくるんですよね。例えばいくつかの仕事がある中で、今私がするべきなの、集中するべきなのはこのプロジェクトなんだとか、その優先順位付けが少しずつしやすくなっていくっていう変化は少しずつ起きてくるので、結果として例えば片付けをして営業成績が上がった方とか、それこそ経営者の方で業績が上がりましたっていう方は正直言って多いです。だから片付けをすると仕事にとっていいことがあるかといったら、いいこともある。メディの読者さんってやっぱり私拝見させていただいてすごくキラキラしていて、ときめく毎日を送りたいとか、ときめく自分でありたいっていうふうにすごく前向きなエネルギーを持ってらっしゃるんですよね。そういった方にこそ片付けってすごくおすすめで、片付けをすることによって自分にとってときめくものは何なんだろうっていう自分軸がすごくはっきりしてくるんですね。これをしている時の私がすごく好きだなとか、このお洋服を着てる時の私って輝いてる感じがするとか、自分がどういう状態だとときめくんだろうっていうのが客観的に見えるようになってくるんです。ぜひお片付け試してみてください。これ今よりもっとときめくにはどうしたらいいんだろうっていう方におすすめなのがこちら、こんまり流今よりもっと人生がときめく77のヒント。こちらは片付けのことはもちろんなんですが、仕事のこともそうですし、パートナーについてもそうだし、お金の時間や時間の使い方についてとか、暮らしについて少しずつ今よりときめくためのヒントが詰まっているので、ぜひチェックしてみてください。ありがとうございます。お片付け頑張ってください。ときめき